皆様こんにちは、パームスの沼田です。今日はですね、12月も半ば、ここはね湘南のサーフやってまいりましたね。ショアガンエボルブ103の M ね、そしてスプラッシャーと、いった形で今日の狙いはシーバスです、ね、これから、今夕間詰め、そして夜にかけてのね、サーフからのシーバスゲーム、これをスプラッシャー、そしてジャバミリップレス、さらにね、一つ下のレンジという形でのカレフのジョインテッド、この3種類のルアーをね、メインにローテーションさせて湘南シーバス狙っていきたいと思います、ね。さらにねルアーそれぞれの使い方等々もね説明していきたいと思いますので、ぜひご覧ください。さあね、早速釣っていきたいと思います。今ねこれから、もう今ちょうど日が沈むぐらいのタイミングですね、夕間詰めスプラッシャーからね入っていきます。今日はね、少しねうねりが入ってて、波ある状況なんですけども、まずはスプラッシャーねいきましょう。あんまりね極端にこうザパザパやっちゃうようだとトップもね難しくなっちゃうんですけども、これぐらいだったらね狙います。でまだね明るい時間帯の釣りになりますんでね、この夕間詰めないし朝間詰め、もしくはね、デイで餌が入ってるよといったようなシチュエーションで行くときは少し早めの釣り、ね、泳ぎ出しのスピードからさらに場合によってはロッドワーク入れてね、釣っていくという形になりますね。でも完全にね、日が沈んで辺りが暗くなってきたら、スローに落としていくいうような基本的な流れになるんですけども、まあ、スローに落としていく際もね割とね、流れがあるようなところ、カレントだったり流れ込み打っていくときは場合によってはねドリフトを使っていくときも結構多いんですね。であとは三角波に、ゴブデッドスローで三角波に引いてくるか、場合によってねロールを生み出すぐらいのスピード、これ抵抗感覚えておいて、それで釣っていくかね。本当にこうね活性のいい魚が入ってくるともう真夜中でもロッドワークをねこう入れてってルアーの存在を大きくアピールしたんです。でそこでストップしてあげて見せて止めてあげる、で止めた瞬間ドンっていうパターンもある。結構ね、あのスプラッシャーの使い方っていうのは、ね、比較的こう幅広く使えるんですね。一番最初悩んだらですね、こうルアーがロールするぐらいのスピード、これでね、ずっとこう引いていく、これをねベースに捨てていただければ OK という形です。で流れ感じたら例えばこう引き波ときはマックスピード少し緩めてあげます。で逆に寄せ波の時は少し速くしちゃう。でこういうことすることによって常にこう一定のアクション、生み出すようなイメージでいくとある程度こう波ってある中でも出てくるという形でね、常にこう水の抵抗を一定に感じていくというのが基本的な釣り方になりますね。9月末10月ぐらいからこう落ち鮎スタートして12月いっぱいぐらいまでこう落ち鮎があるんですけども、落ち鮎なんかのパターンの時はもう結構ドリフトに近いです。
今日はね夜になっちゃうともしかしたらちょっと波で見にくいかもわかんないんですけど、スプラッシャー使ってるとね、バイトした瞬間に水柱がドボッと立つのが見えるこれがまた面白いんですよ。で、波打ち際もね一つあのポイントになります、ファーストブレイクね。なんでね、一発こう回収するときに引き波に持ってかせるとね、バイトチャンス増えるんです。今まだね明るい時間なんで、リアルカラーイワシカラー使ってます。で、まあこの時間帯だったりとか、もしくは月が出てくるようなね、月曜に関しては割とこうリアルカラー、レッドヘッドもホロのレッドヘッド入れたりで、場合によってね、UV マッカレルのように紫外線発光するような色、ローテーションメインに組んで、逆にですね、闇を、今日これから夜になったら月出ないんですけども、そういう状況ではね、パール系のカラー、これがね結構重宝しますね。でお茶湯カラーはね、どちらかというと順光も逆光もこう多用していくカラーで、逆光でいくとこう少し透けるんですね、光が。で順光でいくと光反射していきますんで、ちょうどアピールとしてはね、ギラギラ派手すぎずかといって、まんまパールではないっていうような、そんなバランスになりますんでね。でクリアチャートなんか、もしくはね、光透過する色、これはね、あのここら辺のご当地カラーなんですね。割とこう綺麗な水が入ってたり、明かりが多少残るような状況だとね、効いてくる色で、名元がね、今日みたいにこう荒れてる時はですね、あのできるだけライン、足元でも明かれないように少しちょっとホールド位置高めにねしていきます。で基本的にはもう波に向かってこう垂直にこう打っていくこと多いんですけども、特にこうスプラッシャーとかジャバミリップレスみたいなトップでこうドリフト使っていくような釣りの場合はですね、この波越えていく時のバイトを取っていくのに、あえてね角度つけて、打っていく、まあ、波への乗せ方なんですね。そういうのもねちょっと意識しながら一番こう反応のいいところ探していく。今タックルはねシュワガンエボルブ103の M、これにメインライン、バリワスのマックスパーピー、1.25、 リーダーがねフロロの20ポンド入れてます。これをね、ルアータクシュオ、デコイの EX スナップの1番ですね、これで接続をしている、いった状況で、本当にねもうランカーサイズだけが回ってるよっていうのがもう明らかな場合であったりとか、もしくはね磯丸なんかを狙っていくような時はね、今使ってる 103M をね 103MH にこう持ち替えて、いくのもありかなという形ですね。ジャバミリップレスの時に、ジャバミリップレスの場合はですね、ロッドをホールドする位置によって引き波の質を変えることができるんですね。でティップをねこう上げてリトリーブしてくるとですね、こう4個ボディ、4節のボディなんですけども、それが、全部水面で浮き上がってこういう形でこの引き波立てられて、まあ、少しハイアピールで竿をね今度下げてティップを少し下げ気味にしていくとですね、頭突っ込むんですね。そうすると最後のこの感じ、ここら辺の節でこう引き波を立ててくるんですね。でこの2つのアクションをこう使い分けていくような感じ、少し入れたいなと思ったら竿先下げてあげると水面がここだとしたらこう入ってきますんで、ね、このね、引き波の違いを使っていきます。ジャバミリップですね。
アピールの強さとしてはスプラッシャーよりも一つこう柔らかいアピールになってきます。で加えてね、まあ、スプラッシャーでも対応するこのドリフトなんですけども、巻かないでちょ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 で余計なラインスラグだけ取ってあげてちょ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 っとこうやっていくと、その場で、死んだような魚のねアクションを引き出せますんで、流れ感じたらね、そういったアクションもかなり有効です。よりねこう定点で誘いやすい。もちろんね、ペタッとした海の場合はね、こうただ巻きで最初様子見ていくんですけども、これもスプラッシャー同様水面にドカッと出てくる、ね、そんな場合とか見れるルアーです。で、ね、スプラッシャーもジャバイモもね、あんまり派手にアクションさせすぎると今度ね先にダツとかが食ってきたりするんでね、それは海の状況見ながらちょっとねコントロールしていきます。2020年今年の冬はねこの至近距離にね稲わらが回るんですね。で真夜中で結構アタックしてくるんですよね、スプラッシャーとかジャバミ、ね、もしくはカレフ。この時間帯カレフも入れていきましょう。カレフはシンキングタイプの、ジョイントですね。でも甘い波がね強くなりすぎちゃったりとかっていう状況だとこう1枚入れてあげた方が釣り合ったりもしますんでね、そういった状況。基本的な使い方はただ巻きです。もうスピードコントロールだけですね、カレフの場合は。で割とねスローからこう泳ぎ出ししてきます、ね、で泳ぎ出すスピードこの抵抗感とマックスピードだけね、把握して、で割とね速い動きにも対応してきます。これも、寄せ波と引き波感じながら、釣ってくる感じです。で、加えてね、シンキングのこのカレフの場合はですね、ロッドワークリトリーブの最中に入れてあげるとですね、ウエイトがヘッドの方にある程度あるんで、慣性で、ね、スポンスポンスポンと多少スライドするんですね。ちょっと派手めに見せたいなと。行った時はですねこうリトリーブをメインにしながらその間でね少しこう水中の中でスライドさせていくようなアクションを織り交ぜていくとアピールが強くなります。
ってこうベイトの中でも割とこう浮き切らないようなベイト、ヒイラギであったりとか、石持ちとかね、そういう魚がね食われてるかな、もしくは、餌として入ってるかなといったようなシチュエーションだとね、こう今使ってるカレフみたいに少しね、ねじれられるようなもので下の層を探っていくというのも一つ有効な手段だと思います。Now, ooh.